どうもこんにちは、ケイタです。今回は僕のおすすめするバス釣りルアーを紹介したいと思います。それがこちらです。ジャッカルさんのベビーギロンです。ベビーギロンは見た目通りギルの子ギルの形をしています。なので春先や夏よく釣れます。あともう一つがシザーコームですね。今僕は巻き下にしています。